みんな、済んだもんなのだ。今日も元気いっぱい、世界のニュースをお届けするのだ。さて、今日ずんだもんが紹介するのは、東ヨーロッパの美しい国、ブルガリア、なのだ。ブルガリアと聞いて、何が思い浮かぶのだ。実は、みんながロシアの文字だと思ってる、キリル文字。あれ、ブルガリアで生まれたのが起源なのだ。意外すぎてびっくりなのだ。そんなブルガリアの話題も交えつつ、今日は全部で3つのニュースを紹介するのだ。中でも特に注目なのが2つ目のニュースなのだ。 EU 首脳、ウクライナ財政支援を約束するもロシア資産の融資利用は見送りという EU の大きな動きに関する記事なのだ。ウクライナ支援の現状や凍結されたロシア資産の行方について詳しく見ていくのだ。この動画が良いなと思ったら、ぜひ高評価とチャンネル登録よろしくなのだ。それでは早速、一緒に世界のニュースを見ていくのだ。皆さん、今回はバルカン半島の中心に位置する魅力あふれる国ブルガリアをご紹介するのだ。首都は歴史香るソフィアで、東西文化が交差するユニークな場所なのだ。古くはトラキア文明から始まり、オスマン帝国時代を経て、現在は共和制の EU 加盟国なのだよ。人口は約650万人が暮らしているのだ。主要産業は農業、特にバラの産地として世界的に有名で、美しいブルガリアンローズは香水や化粧品に欠かせないのだ。近年は IT 産業も発展が著しく、注目の分野なのだよ。ヨーグルトやワインも特産品で、食文化も豊かなのだ。また、キリル文字発祥の地としても知られ、独特の文化や美しい修道院が魅力なのだ。最近では、自然豊かな国立公園でのエコツーリズムも人気を集めているのだ。歴史と自然、そして美食が満喫できる、魅力いっぱいの国、それがブルガリアなのだ。一つ目のニュースなのだ。ブルガリア議会、ルクオイル製油商予備子会社の売却規則を制定という記事なのだ。ブルガリア議会は、米国のルクオイルへの制裁を受けて、ルクオイル製油所とその子会社の売却に関する新ルールを可決したのだ。このルールにより、SANS、国家安全保障庁と内閣の承認がなければ、関連会社の株を売却できなくなるのだ。しかし、一部野党からは、この改正が特定の政治家の利益になるとの批判が出ているのだ。彼らは、SANS がマグニッキー法で制裁対象のピーブスキ議員に支配されており、この議員がルクオイルの一部を狙っていると主張しているのだ。これに対し、政府は緊急会議を開き、国民の皆さんには燃料供給が年内は十分に確保されているので、安心してほしいと呼びかけているのだ。二つ目のニュースなのだ。EU 首脳、ウクライナ財政支援を約束するも、ロシア資産の融資利用は見送り、という記事なのだ。EU の首脳たちは、10月23日の会議で、ウクライナの財政的ニーズを支援することを約束したのだ。2026年から2027年にかけての緊急な資金について、欧州委員会に支援策を検討するよう求めたのだ。でも、凍結されたロシア資産1400億ユーロをウクライナの防衛産業支援に使うことについては、承認を見送ったのだ。ベルギー首相の反対もあって、この決定は12月の会議に延期されたのだ。EU は、ロシアが戦争をやめて損害を賠償するまで、ロシアの資産は凍結し続けるべきだと表明したのだ。EU はウクライナへの固い連帯と支援を続け、これまで2775億ユーロも提供しているのだ。ロシア側は兵交渉に応じず、ミサイルやドローン攻撃を激化させていることを非難し、ロシアに即時停戦と意味のある和平交渉を求めたのだ。ウクライナが自らを守れる能力を持つことが将来の安全保障に不可欠だとし、防衛能力を強化するための支援や、軍事訓練、防空システム、弾薬の提供を強調したのだ。さらに、ウクライナの防衛産業への投資を加速し、
欧州の防衛産業との協力も深めるよう呼びかけたのだ。ウクライナの EU 加盟への揺るぎない支持も再確認し、困難な状況の中での進歩を歓迎したのだ。加盟プロセスを進めるよう促し、いくつかの交渉分野が開かれる準備ができたことも確認したのだ。3つ目のニュースなのだ。ゼレンスキー氏、EU 首脳に訴え、ルール違反には実質的な報いを、という記事なのだ。ウクライナのゼレンスキー大統領が EU 首脳会議で、ルールを破る者には、本当の結果が必要だと強く訴えたのだ。プーチン大統領が外交を避け、脅し、テロをエスカレートさせるなら、強い圧力で現実に戻すべきだと強調したのだ。ウクライナが制裁強化を求めるのは、ウクライナ人の命を守るためだけではないのだ。制裁はロシアの戦争機構を制限し、プーチン氏の側近やオリガルヒなど、影響力を持つ人々にも圧力をかけるためなのだ。ロシアの権力者たちが、プーチン氏とこの戦争が自分たちの命や財産にとって致命的な脅威だと理解する必要があるのだ。第19次制裁パッケージの承認に感謝し、その完全な実施を求めたのだ。さらに、ノルウェー、スイス、英国などにも EU の制裁を適用してもらい、世界が EU の制裁を米国の制裁と同じように尊重すべきだと訴えたのだ。また、強力な制裁管理と、ルール違反者への真のペナルティを提案したのだ。ロシアの石油会社への米国の新たな制裁にも触れ、トランプ大統領に感謝を示したのだ。プーチン氏を現実に戻すには、強い圧力が必要なのだ。今回はブルガリアの魅力と国内のルクオイル製油所売却問題、EU によるウクライナ支援とロシアへの制裁についてお届けしたのだ。ブルガリアは歴史と自然、美食が詰まった素敵な国なのだ。国際情勢は複雑だけど、みんなで世界の平和を願うのだ。また次回の放送も楽しみにしていてほしいのだ。こんにちはなのだ。この番組では世界のあまり知られていない国や地域からちょっと不思議でちょっと感動するニュースをお届けするのだ。日本ではあまり話題にならないけど、世界には僕たちが知らないままの出来事や優しさや驚きに満ちた物語がたくさんあるのだよ。テレビでもネットでもあまり見かけないけれど本当はもっと伝えられるべき小さな世界の声、そんな声を僕と一緒に見つけに行くのだ。さあ、一緒に知られざる世界の旅を始めるのだ。